こちら名古屋競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはドルフィンボーイ。綺麗なスタートを切りました。大方の予想通りドルフィンボーイ先頭を伺います。ノート優勝競りかけていきました。さらにはライブリマウント、3番ルイボスゴールド、その後ろ、この辺りで各馬第1コーナー右にカーブしていきます。先頭に戻りましょう。先手を取ったのはドルフィンボーイ。ライブリマウント後位をキープ。その隣にエアシェリフ、ルイボスゴールドすぐ後ろ、その後ろに光栄テンダー、マチカネストリーム、そのうちに続いています。最後方に鉄の戦国王、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度見ていきましょう。一気に先頭に立ちました。4番ノートウショー、赤の帽子ルイボスゴールド、その後ろライブリマウント後位をキープ、ドルフィンボーイすぐ後ろ。さあ直線に入りました。ここの直線は短い。ここで先頭に立ったライブリマウント、残り 100m、 カバーを一気に仕切ります。2番手はルイボスゴールド、ライブリマウント独走、ライブリマウントぶっちぎりです。ライブリマウント1着、2着は微妙です。これが世界を制した実力だ、ライブリマウント。こちら船橋競馬場から交流重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ先行争い、オーディン前に行きそうです。アムールミラージュ、それに続いています。さらにはマッハナディア、1番アブクバポーロ、その後ろ。先頭に戻りましょう。アムールミラージュ先手を取りました。この辺りで各馬第1コーナーに殺到していきました。先頭に戻りましょう。アムールミラージュ先手を取りました。その後ろからは衛星シルバー、青の帽子バブルミズーリ、その後ろ、その外にマッハナディア、これに続くのがセタノキング、ピンクの帽子プレザントバイオ、その後ろトシボイス、そのうちに続いています。並んで9番タフネスジャーニースペクタクル、この馬もこのグループ。内からはジョージオーザ、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。この辺りで先頭が変わりました。オーディン、2番手はアブクマポーロ、これは絶好の手応え。アムールミラージュ3番手、大外から白の帽子アブクマポーロ、伸びてきた。短い直線に入って後続は届くかどうか。先頭変わってアブクマポーロ突き放しにかかります。2番手はジョージオーザ、残り 100m、 後続は大きく離れた。2番手はジョージオーザ、完璧です。圧倒的な強さを見せましたアブクマポーロ。1着、2着はジョージオーザ、やはり中央の馬が強かった。勝ったのはアブクマポーロ。
第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。ここで先頭に立ったジューンホワイト、ジューンホワイト先頭、2番手はジューンデューク、追いすがります。やはり当選カルメン先頭だ。残り 200m、 先頭は当選カルメン、エアシャトル抜けた、当選カルメン迫る、やはり強い当選カルメン、当選カルメン大激戦のゴール前、これは写真判定です。これは際どい勝負、ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。現役最強の座を求めて京都競馬場に東西の有力馬が集結。その栄冠をつかむのは歴戦の実力馬か、それとも新勢力か。古馬の最高峰レース、天皇賞春の発走です。さあ最後は大外枠のインターライナー、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬綺麗なスタートです。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。パワーファンシー前に行きそうです。これに続くのがサクセスチャレンジ、その外にクロスエリート、その外からインターライナー、内からはエアジュニア、その外からアインポジティブ、桜ローレル後ろからになりました。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。では前の方から防衛コスモス先手を取りました。白の帽子エアジュニア、その後ろ、その外にサクセスチャレンジ、エトワールスイフト、そのうちに続いています。その後ろにパワーファンシー、その外からレガシーワールド、並んで14番、クロスエリート、アインポジティブ、そのうちに続いています。その後ろからはオートリーデライン、並んで7番、エアダブリン、後ろからの競馬になりました。桜ローレル鞍上の手はどの辺りで動くんでしょうか。さあこの辺りで各馬正面スタンド前を通過しています。もう一度先頭からインターライナー先手を取りました。これに続くのが防衛コスモス、並んで1番、エアジュニア、その外からレガシーワールド、その隣にサクセスチャレンジ、パワーファンシー、すぐ後ろオレンジの帽子クロスエリート、その後ろ、すぐ隣にアインポジティブ、その後ろからはオートリーデライン、青の帽子エアダブリン、その後ろ。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。1番人気の桜ローレル中段につけています。もう一度先頭から先手を取ったのはインターライナー、エトワールスイフト、すぐ後ろ防衛コスモス、それに続いています。その隣にエアジュニア、その外にレガシーワールド、オレンジの帽子サクセスチャレンジ、その後ろ、すぐ後ろにクロスエリート、並んで10番、パワーファンシー、アインポジティブ、この馬もこのグループ、その外からオートリーデライン、後ろからの競馬になりました。桜ローレル鞍上の手はどの辺りで動くんでしょうか。さあ先頭はまだ18番、インターライナー、エトワールスイフト、ほとんど差がありません。レガシーワールド3番手、桜ローレル E1、 鞍上のゴーサインに応えるか。後続も追い上げていきます。さあ先頭はエトワールスイフト、その隣からはインターライナー。さあ直線に入りました。これからの勝負、インターライナー先頭、1馬身から2馬身のリード、2番手は桜ローレル、残り 200m、 インターライナー先頭だ、残り 100m、 インターライナー先頭、エアダブリン差し切った、エアダブリン1着、エアダブリン完勝、エアダブリン1着、2着はインターライナー、見事に勝ちました。エアダブリン、桜ローレル敗れました。これは掲示板までです。